企画をやっていきたいと思います。どんな企画か確認していきましょう。楽しみ。ユーマのターンですね。はい、はい、まずユーマのプロフィールから紹介したいと思います。全員そうか、会ってみたいか。一人会った人混ざってるやん。ウィジは会ったことあるよね。チームなんかいろいろなの豊富っすね。メンバー豊富やろ。もういやー、ということでまずは今一番ハマってることから確認してみましょう。せーの。まあでも自己管理からね、いきましょう。出た。自己管理うまいからね。いやいや、なんかイメージ上がってきますけど。じゃあ次、漢方のお茶。美味しいですか、普通に。じゃあちょっとこれラスト、意味深な、はい、ボケること。確かにな、ちょっとあるな。あります。あるあるある。ゆっくり言うよな。これです。気に入った回答ですね、一番ハマってること。じゃあ行きます。これはその理由は、理由なんですか。理由はまあシンプルに、マキ・エンジョ・ティンにメダルを差し上げます。それでは次は過去、未来、全て可能です。これね、理由が大事やな。うん、あやっぱり戻って。ユーマ意外と完璧主義者のとこあるからな。話深くしてちょっと選ばってもそうですね。ちょっと違いがないかな、違い。先にな。それはでかい。噛んだからダメ。噛んだからダメ。ユーマいいかな、整理ついたかな。すごい深っ。ウィジュ悟り開いてるやろ。プロフィールから紹介してください、はい、名前は K。 一番好きな曲はウィーケンドの I Feel Coming。 ショー、 K 君の質問はまずはじゃあ一番可愛い時からかけた。みんな頼むよ。じゃあ見せてもらえますか。せーの。うわ、やっぱみんな似てるね。あん時な。あん時見てたんや、顔一応。へ、はい、うん、ケイ君がボコボコにされて勝つまでやったから。もう一回もう一回もう一回。ニコラそれぞれずるいと思う。もう一回だ。ミジュ君そこ可愛いんだ。笑顔だけじゃないです。お、何ですか。どういう顔するん、勝ってる時。でもケイ君選んじゃってください、はい、そしたら僕が選んだ肌チームです。これ頼むよ。大喜利じゃないからな。オッケー。みんな書いた。じゃあ、はい、強いヒーロー、アイアンマンのアイアンマン、ターミネーターのターミネーター。意味わからん、今から。しかも意味わからんもんな。意味わからんし。出てる。ねえ、リュウリュウ。いや、人の筋肉かなと思う。どんな筋肉なんか。うん、キレッキレやな、今。普通にコーヒー買いに行きたいって言って。人おらん、人おらん、誰もおらんよ、誰もおらんけど。で、俺本当にここで本当に目立つから、本当に目立つから。あそこ強っ。グワッてきたわ今、ポイントが。見た今、喋ったのに。みんな、じゃあ選んでいいですか。ウーマチームでした。でしたが、すごくこう伝えたい気持ちがあった。ウィズチェーン気持ちがすごいから。気持ちすごいな。もうはい、じゃあこうやってケイ君のプロフィールが完成しました。じゃあ武田総雲さん来たん。汚れちゃいました。これでしたっけ、つづり。うん、ボ、え、もうほんとね、そういう普通に聞いててもうまいし、でいつも歌に対して真剣に考えてる。選びづらくなっちゃうから根本的に。歌が好きだからね。そうそうそう。でもそれはそう、マッキーの声すっごい落ち着く。うん、うん、A sweetheart of yours。 その時にすぐ分かるの、もう正解が。こっちに行った方がいいよ。ずるいよ。マキが一番好きなスタンドはこれじゃないもんな。これはまあな、全てわかるもん。もうこれ、これさえあればこの世の全知全能を手に入れるからな。うん、はい、かぶせてきたよ。何でも。サブタイトル、食べれないものを果たして。映画みたいになってる。はい、これや、もうな。一番になんでならない。ご飯にあんま格付けはせんもんな。なるほど。ここが一番をつけるんですか。はい、じゃあチョコ好きやな。
分かってないと。僕らぼーっとしてどうしようって言って一日中どうしようって言って終わる。これ気持ち分かるでしょ。せーの、分かるでしょ。はい、一人だけこうやって言われてこれは俺ら何も言えんな。言えないです。なんで好きなんですか。1、2以上堀島、うん、おお全員そうか。会ってみたいか。上地は会ったことあるよね。僕は実家に帰ろうとしてるの。だから実家を以上堀島ってすごいすごい。わあ、これ面白いんやない。経験たちと教えた言葉ですあと僕は覚えたっていうか、ずっと表情を表情って言ってて、やっと表情を覚えたっていう意味で表情にしました。すごい。そんなことまで。そんなかっこいいこと言えるんや。だからずっと選択を、うん、いやこれは一択じゃないでしょうか。首長いし、うん、これはでもちょっとさすがに認めるでしょ。これは理由しっかりしてる。ほらキリンとか怠け者だと思うんですけど。ブーちゃんいいやん、かわいい。旅行好きなんや。みんないいこと言うな。これ俺らは無邪気な可愛さでサランヘイ。これサランヘイありやから。ありすぎますよね実際。普通に実際それ言い出したら切りないから、一番やっぱシンプルなとこにつくね。もうはい、じゃあ行きましょうか。はい、選んでください。ボボーン、やっともらった。あこれめっちゃいい質問。誰から。まあ、タキって、まあ、やっぱ特殊なんですよ。 NTM の中でも一番タキ、まあ、一番ほら読んだからこう喋るじゃん。なんかじゃあこうしてくださいって。こうしてください。全員これで共通でこれじゃん。そういうのかな。全部癖が強すぎて分かんないから紙で絵描き描きにします。何やるの今考えてそんなこと言ったっけ。あれ俺かっこいい。俺かっこいいわ。俺かっこいい。俺は言ってないで。ニコラス君分かってるじゃないですか。で写真撮ったりするときにいつもなんですよ。うるさいわ。しかもなんかはじゃない。すごっ。ねえ、じゃないよ、似てたな。意外にマジで。やばい、なんで。はい、オッケーオッケー。すいませんニコラスのこの目が印象的だから、睨みを生かしつつ宇宙人すら配下につける。睨んだだけでチームメイト。すごっ。なそうだね。ハルはもう行こう。さあ、でもこれやない。うん、確かに確かに、ね、それだもんね、うん、聞いてよこれだ。あと緑好きって言ってたから散歩。草も描いてるよちゃんと。じゃあ次次それは何ですか。じゃあそれは何ですか。ちょっともう有線イヤホンずるいな。やった、やった逆転のあれ出てるよ。全然逆転できますよ。ずるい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 。伏線張ってください。乾いてるティッシュです。人は何が一番体に一番悪いか。え、ストレス。甘いもの。お、言うな。洗脳されちゃって。やばいもうすぐ出てきちゃうよ。そのそれを解消できるのがそう、携帯ポケモンでございます。持ってるんですよね。この前ハンガー行った時もさ、気使えるからさ、みんなチキン手汚れるって言ってウェットティッシュを買ったんですよ。買ってくれたんですよね。来たか。まあ、ニコラスは大きいな。でかい。そうです。全くずれ。勝ったわこれ。はい、じゃあ俺ら勝ったこれ。これマジ勝ちました。高級な箸とスプーンですね。知ってる人ぞ知る。もう一回俺がスープを買った、味噌汁を買ったんだけど、あのさ、割り箸とかもなくて、何もなくて、あ、終わったって言ったら、ケンはいいのあります。めっちゃ低い声でドラえもんみたいな出し方してイエーイ。はい、
景色のいいところでキャンプ、その他必要な部品を揃えるって言ったんですけど、これここが重要で、部品を揃えるとこに快感を、この全てが揃った状態での俺、どうもありがとうございました普通に行ってやればいいやん。それ見るのが楽しくてしょうがなくて。素晴らしい、もうこれこそメンバーを知ってこそのまずちょっと皆さん一回聞いてください。風磨みたいな人ってその揃えるのを、快感を一瞬でやるのはあんまり好きじゃないの、はい、ありがとうございました。これ逆転すごい、マジですごいです。メンバーがプロフィールを変えたのは初めてなので、はい、チームごとに獲得したメダルを見せてください。Kユーマチームが6です。 Kユーマチーム優勝、実感になったのかなと思います。それでは今日はここまでです。